何でも打ち返すで。課金。School of Rock。毎週木曜日のこの時間は4組の副担に乃木坂46の柿遥先生が登場。今夜は先週発表した通り、遥先生と同じ4期生で来月に卒業を控えている清宮レイ先生が4組の教室に来ちゃいます。レイ先生ファンの生徒もちゃんと集まってるかな。まだ気づいてなさそうな生徒がいたらみんなで声かけてあげてね。それでは遥先生とレイ先生の対談授業を聞いていこう。乃木坂ロックス。神奈川県23歳男の子、ラジオネーム玉川浄水さん。はるか先生、清宮玲先生、こんばんは。玲先生卒業おめでとうございます。ありがとうございます。玲先生は4期生の太陽のような存在で、いつも玲先生を見ると自分まで明るい気持ちになれます。そんな玲先生が卒業してしまうのはとても寂しく惜しんでしまいます、うん、ですが20歳になっての前向きな決断はとても素晴らしいなと思いました。卒業後も幸せに過ごせるように応援したいと思います。7月のミニライブでは卒業セレモニーもあるのでしっかり見届けたいです。あ、ということでした。ありがとうございます。先生になった気分になれる番組。そうだよ、嬉しいですね。4組の副担任だからリちゃん。そうだったそうだったありがとうございますね。おめでとうございますそうなんですよ。そうなんですよね。せっかくやっぱ卒業決まったっていうことで、うんうんうん、先週、うん、お知らせした通り同期の清宮レイちゃんが遊びに来てくれました。こんばんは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 。来ました。そう、せっかくやっぱもう7月にアイドルとしての活動を終了して、はい、もうグループから卒業するっていうことになりました。7月、そうです、35枚目シングルの活動をもってなので、うん、7月中旬ぐらいのそのミニライブがそうだ、ね、みんなでね、うん、出れる最後の。そうですね、ちょっと多分ここからね、まだ6月だから、ね、盛りだくさんでね、もうそうね、6月27日放送、うん、あらまあ、あらまあ、じゃあもう1ヶ月ないわ。そうよそうよ、1ヶ月ないから今日もね来てくれて嬉しいですし、うん、ちょっとね、やっぱ私の同期で、うん、そしてね4組の副担任だから、うんうん、私も副担任なので2人でこれまでの活動についていろいろと思い出話をしていきたいと思います。はい。 Attention everyone、 乃木坂 Rocks starring 柿遥か。生徒の皆さんこんばんは。4組の副担任、乃木坂46の柿遥香と清宮レイです。レイ、何このかっこいい SE、 すごいでしょ。羨ましいな。すごいでしょ。私だけ特別に柿遥香、うん、って。うちの乃木坂なんかあの、うん、3,4 年前に撮った、うん、乃木坂に相談だってやつを一生使ってるから若いよね、いつもね聞いてて思う、高校生の2人が、うわそうなの、二十歳になっちゃった。そうなんだよだって10代の2人が相談に乗っちゃうよってい う、うん、そういうことか。歌い文句な番組だったのに、うん、2人とも二十歳になりましてなんかさ、高校生に相談するって可愛らしいけどさ、うん、そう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 、大人にもうガチ相談になっちゃうね。そうなの、なんだかね、相談の内容も変わってきてね、うん、最近はあの恋愛相談を取り扱うようになりましたあの別になんかもう根も葉もない私たちのなんか根拠ない、うん、できるよできるよってやつで相談に乗ってもなんかなかなかさ、そういう聞くことないじゃんか、うんうんうん、だから楽しいよね絶対人の恋愛にこうわわ言い出しして別にねそうなんですよね。そんなちょっとレイちゃんなんですけど、うん、来てくれて、前も来てくれたことは、うん、そうね、もうでもあれ結構前らしいよ。そうだよね、2年前ぐらいの柿が写真集発売した時に、あーそっか、私と松尾それこそ乃木団コンビで、うん、見させてもらっちゃってって感じだから、もう一人で乃木坂ロックス来てくれるのは初めて、うん、初めて。そうだよね、乃木坂ロックスはあの写真を撮ってもらえるじゃない、うん、今も。あ、そうそう、カシャカシャ背筋がそう伸ばさなきゃね。そう、伸ばさない。そうよ、ちゃんとライティングも。あ、すごいびっくりした。すごいでしょ。うん、綺麗な照明で。そう、もうね、放送後期にっていうのにね、うん、乗るから決めとかなきゃ。そうだね、喋ってる途中の顔をね、うん、撮る
ってくださるからね。喋ってる途中の顔。喋ってる途中の顔。なんかね、中途半端な顔になっちゃうからね、喋ってる途中って。決めながら喋って。そうだね。ありがとう。でもちょっと、うん、時間も限られてるけど、うん、思い出を振り返ろう、うん、いっぱい。振り返りましょう。うん、一気にね、この年表。いや、いいよ、年表。年表もありますし。第一印象だって。私めちゃくちゃ覚えてますよ。嘘。最終審査で、お部屋が一緒だったの。で、この字型のテーブルで、カッキーが左奥に座ってたんです。同じ列だったの。同じ列？同じ列だったね。赤いワンピース着て、髪まとめてて、すっごい大人っぽくて、私やっぱ中3だったから、結構、ま、中3から見た高校2年生ってめちゃくちゃ大人だったし、そっか。だるがらみしに行った気がする。うん、いくちゃんに似てる、わーかーい、綺麗っていう、すっごいダラダラあ、あの時りゅうちゃんいたんだ。あれ、りゅうちゃんいた、私が主導だってよ、多分。え、嘘、そうなの。え、そう、私さ、なんかさ、栃木からさ、東京に出てきてさ、あの友達もいないじゃんか、だから怯えながらさ帰ってたらさ、なんか話しかけられて、なんかいくちゃんに似てる、生田さんね、生田さんに、あ、もうファンだったから、そう、ファンだからね、ただのファンだから、そう、さん付けとかじゃないわ、生ちゃん、生ちゃんに似てるって言われて、なんか絡まれたって思って、早く帰りたいでしょ。やっぱそうだよね、私もあの時のカキの子怯えてたの、記憶の中では。そう、って思って。もうやっぱ中3だからさ、うん、もういくらでもコミュニティ広げられちゃうわけ。わかる、そうなんだ。すぐ話しかけられちゃうから。すごかった。レイちゃんの周りに、やっぱ人がいっぱいいたし、すっごい、あの、ずっとうるさい。もうそう、あのね、ユナ、それこそユナが、オーディション番号が前後だったから、うん、もうそこで最初仲良くなっちゃうと、二人になったらもう無敵じゃん。まあ、確かに。どんどん広げていって、二人で。ユナもコミュ力高いから。コミュ力高いし、明るいし。うんうん、だって、その時、中、え、高一？ユナは高一だったと思う。そりゃ無敵だよ。無敵。私の同い年の子もいっぱいいたからさ、うん、同い年ってだけで話広がっちゃうからさ。え、そうだよ。そうそう。いや、すごい。ね、え、そう、最近、あれ見たの。うん、お見立て会？うん。夏に合格して、12月、うんうんうん、3日、うんうんうん、に4期生のお見立て会を日本武道館でさ、やりましたね。やって、その時のレイちゃんの自己紹介、うん、あの、その機械体操やりながら、うん、好きな食べ物はホルモンって言って、ってたー、何がちょっと、あ、歌うのはちょっと苦手って。あれ。そうです。あの、そうです、ね、自己紹介を久しぶりに見て、うんうん、見たんだ。超かわいい。短パンでかわいい。短パンで、あの、セーラにニットのトップス。うんうん、あれ、セーラの借りたやつだったのね。あ、そうなんだ。そのまま借りパクしてる。嘘でしょ。セーラが割とお気に入りで着てた餃子の皮みたいなトップスだったんだけど。餃子の皮。すごい借りパクしてる、まだ。そうなんだ。返してない。あれ、セーラのだったんだ。そう。事前にね、カーディガン持ってってたんだけど、うん、私が、あの、いろんな技するからってなって、顔にかかっちゃうねってなって。あー、そういうことか。そう。あれ、可愛かった。白いニットね。うん。2019年、工事中、乃木坂工事中に初めて出演したり、うん。みんなで一緒に見たよね、これ。みんなで見た、ね。部屋、みんなの部屋で。すっか、私がその時も叫びすぎて。叫んでた、一緒に見て。嫌だったの。嫌だったというか、恥ずかしすぎて。うん、画面に映ってる自分がもう許せなくて。だってテレビ出るのとかさ、初めてだからさ。いや、見ないでよって、画面の自分に向かって、うるさいってずっと。一番もう今がうるさいのに、うん、もう、ありましたね。ありましたね。ありましたね。プリンシパル。プリンシパル。サンシャイン。サンシャイン劇場。そう。え、この間の舞台がサンシャイン劇場で。うん。ね。もうめちゃくちゃ思い出しましたよ、その。ほんと？神手が狭かったの覚えてる？神手が狭かったっけ？ロミオが、うん、あ、そう、ロミジュリやったじゃない。うん。知らせを受けるシーン。うん。一人で出ていかなきゃいけないやつ。うん。暗い神手で。うん。待ってる。あの、なんか覚えてる。めちゃくちゃ私、あの、本番の時に多分一回セリフ飛んで、その、うんうん、舞台袖でセリフ飛ぶって最悪じゃん。そうだね。あ、どうしようってなった。まあ、まあ、バッて出て、まあ、口が覚えてるからバッて言えたんだけど、うん、その時のなんかちょっとトラウマチックな心を、この間思い出して。思い出して。
うわ、この倉さん、この紙で知ってる知ってるあの時のあの時のってなって懐かしい、ね、そうだよね。もうこのこれが初舞台っていうか、まあもちろんそうなんだけどね、うん、みんなでやって、うんうんうん、さあレイちゃんのロミオが、うん、もうミュージカルロミオみたいな羽ばたきそうなロミオこの間さイロハがもう公式なジュリエットをやっていたじゃない、 ね、うん、あれを見て、うん、あーもうやり直してーいやロミジュリエを題材をできるってめちゃくちゃありがたいというか、ね、ありがたいよね。あの時は難しすぎて、うん、シェイクスピアのその言い回しとか、うんうん、あったね。いやもうめちゃくちゃ 今やったらもっと上手くできると思ってめちゃくちゃやりたい。もう一回やりたいね。めちゃくちゃ。で、そう、この間考えてたのが、うん、3役。あ、3役、ね。やんなきゃいけなかったから難かったのであって。ロミオと、最初から、2つ捨てて。うん、あ、ね、1個だけでやりたい、ね。ロミオ縛りとか、うん、ジュリエット縛りとか、うん、なんなら、もうロミオとジュリエットだけやるとか、全部役だけやるとか。だからそう、舞台やるたびにはもうセリフ自分のしか覚えなくていいんだって、めちゃくちゃ楽だな。そっか、そうだよね。うん。私でもロミオしかほぼやってなかったもんこの時。でロミオは割とロミオ限定にさせてたよね。いや他のやつに立候補してもう慣れなくて、うん、あまあイメージとかもあるのかな。ジュリエット一回もできなくてさ、うんうん、だからイロハがさジュリエットとかやってる時にさ、うん、なんかかわいいロミオみたいなやってるじゃん。やってたやりたかったって思う。朝を告げるひばりじゃないわ違うなんだっけ。あれはひばあれはひばりホットドキス。そうあのね、あと、なんか、2階席の青い光見ながら言うの。あ、そう。あの、私が、うん、じゃあ、あの月に誓おう。ああロミオ。月はやめて、形を変えてしまうわ。じゃあ、何に誓えばいい？あなた自身に誓って。よく覚えてるね。よく覚えてんね。すごい覚えてるの。だからもう。やばい、ちょっと待って。どうしよう。待って、もう終わりかもしれない。待って曲もかけてないよ。曲もかけてない。どうする選曲何にするねえ。ねえ、また2019年で。待って。曲はかけるの。曲はかけたいよね。かけたいよね。だってせっかくさ、うん、れいちゃん来てくれたからさ、そうですね、いつも来てくれた人に、うん、あの、どうするって聞いてるんだけど。どうします。あのこの前、うん、4期で、うん、カラオケに行ったじゃないですか。行ったそこで私のお箱を決めようっていう、うん、私がカラオケめちゃくちゃ苦手というか行かないからね。もうその時初めてぐらいだった、うん、でお箱なんかないし、もしかしたら今後カラオケに行くことがあるかもしれない、うん、恐怖を取っておこうという。あ、そうね、うん、あのみんながね、あゆたんとかがこの曲可愛いんじゃない、うん、この曲似合いそうみたいなのを考えてくれてね、うん、でそこで出た答えですよ。そう、これ答えです。はい、それでは、うん、ゆいでサマーソングです。お届けしているのはゆい先生でサマーソングです。はい、いいね、れいちゃんにぴったり。やっぱあら嬉しい。いいね、この夏感じる感じね、うん、7月になりますし、早い早い。今日は
来月に卒業を控えたレイちゃんを呼んで2人で思い出を振り返ってきたんですけど、はい、もう全く時間が足りなかった。どこあのプリンシパルは1年目ですね。あれおかしい、これダメかもしれない。私5年半いたのでね、募集必要かもしれないですね。1年で1日ちょっと使っちゃう。やばい。でもね、はい、ちょっとせっかくだからやっぱもう今週だけで全然足りなかったので、うんうんうん、来週もレイちゃんと共に授業をお届けします。よろしくお願いします。確定しました、はい、ということで授業終了の時間になりました。私たちとはまた来週この教室でお会いしましょう。4組の副担任、乃木坂46の柿原香とセイミアレイでした。バイバイ。やっぱいいよね、めちゃくちゃ盛り上がってる話を聞くっていいよね、はい、楽しい。こっちまでね、なんかね、その思い出振り返りってね、全く進まない気持ちがね、俺最近めちゃくちゃ、はい、それこそプクとさ、はいはい、3年プクね、そう、2夜連続で中学の時の話を、中学の時にハマってたものみたいなの話をしてさ、深夜まで語り尽くすみたいなの最近ずっとやってるから、昨日も遅かったもんね。昨日も帰るの遅かった、はい、だから分かる、もう本当語りきれないよね。しかも同期との思い出なんてもうそりゃ無理よ。そうだよね、もっと時間あげたいぐらいだったからね。いや本当で、しかも来週もレイ先生来てくれることが決まったからよかったよ。来週も間違いなく盛り上がります、うん、さあということで、また来週の授業も楽しみにしてます。カッキーもね、レイ先生今夜の授業もお疲れ様でした。